シリウスの雪城彩葉です。よろしくお願いしますね。この歌、シャインフォーユーは私とリオ二人の誓いであり希望です。私たちにしか歌えない私たちの歌。この歌に恥じるようなことはできないし、絶対にしない。二つの輝きが絡み合うようなメロディーは私とリオの信頼の証かな。どんなことがあってもリオとなら前に進めるって。喋りすぎちゃったかな。まずは聞いてみてくれると嬉しいな。きっとあなたを導く光になってみせるね。シリウスの雪城彩葉役、新田恵美です。今回、彩葉としてですね、シャインフォーユーを歌わせていただきました。すごいかっこいい曲で、もう疾走感があって、もうとにかくなんかこう心の中から熱いものが湧き上がってくる、そんな曲なんですけれども、その強さの中に繊細さだったり、なんかこう守ってあげなきゃな、応援したいなって思わせてくれるような、そんなフレーズや、メロディーがあったりと、なんかそういうところがシリウスらしさなのかなととても感じました。シリウスがシリウスたる、そんなね代表曲が歌えてとても嬉しいです。リオちゃんとのハーモニーというか、二人の掛け合いっていうのもぜひこう注目して聴いていただけたら嬉しいです。聴くのに注目で合ってるのかな、意識して楽しんでもらえたら嬉しいです。はい、というわけで、シリウスのね楽曲も増え、ますますチアキューブ盛り上がっていくと思います。皆さんの曲と一緒にシリウスの曲も愛してもらえたら嬉しいです。これからも応援よろしくお願いします。どうもー、シリウスの呉崎リオ、リオちゃんって呼んでね。ザ・めちゃくちゃかっこいい曲、シャインフォーユー、彩葉がきっと超真面目に語ったと思うから、リオちゃんはライトに紹介するよ。一番の見せどころは、二人じゃないと不可能なメロディーのうねうねだね。なんつーか、一体感、高揚感、万能感、そいつらが一気に駆け上がってくるみたいな高まりって感覚、聞いてるみんなにもきっと伝わるんじゃないかな。たくさん聞いてくれよ。以上、シリウス呉崎リオ役、下地篠です。シャインフォーユーは、そうですね、初めて聞いた時、こうクライマックス感だったりラスボス感みたいなものを覚えましたですね。トップオブダイヤモンドで優勝した時の楽曲ということだったので、ちょっと緊張もしましたけれども、こうリオとして楽しもうと思って歌わせていただきました。これからシリウスとしてチアキューブに参加することはすごくドキドキいたしますが、他のユニットと同じようにシリウスも愛して応援してくださると嬉しいです。よろしくお願いします。